完成。あらちゃんポイント1、最初に洗うときは素早く2、3秒で床を出す。あらちゃん洗っちゃうよ。洗うときは1回目はね、大量の水で、流すときは一気にザーバン。素早く米を潰さないようにね、研ぐときはね、ここ、手のひら、ここで洗うのがあらちゃんポイント、その2だ。洗い終わったら、さっとついで、生姜フレークあらちゃん入れちゃうよ。まず、袋から、太陽あらちゃんポイント、ドバッ無駄にはしない。完成。